さあ始まりましたビジネスフラッシュセカンドステージ、皆様お元気でしょうか。我々は元気です。久しぶりでございます。お久しぶりでございます。さてミシェルさん、早速なんですけれども、はい、よくテレビドラマで病院経営ものってありますよね。ありますね。どういうイメージ持ってますか。いや、病院の先生はこうやって手にね、職をつけてこうやってやってくれる先生と、それがいきなりビジネスの方に行ったら非常にこう経営が難しくなっちゃったなんていう話は聞くけども、難しいだろうね、やっぱり。そうなんですよね、はい、全く別物ですからね。そんなイメージがもうあるんですが、今回はまずご紹介いたします、はい、その病院経営である病院を5ヶ月で黒字展開にまでされました、こちらの企業様です。世の中に当たり前のように存在する多くの医療機関、しかしその存在が時として一般企業と同じ倒産や廃業の道を選択することもある。先日発表された医療機関の倒産件数データを見ても、次々と医療の現場が幕を閉じ、ここ10年に至ってはまるで大きな不況を迎えたような状況にあった。そんな現状にメスを入れ、新たな医療現場を生み出す企業がここにある。医療法人さくらライフグループ、代表総院長中田健一郎、看護部長宝田忠子。千葉県松戸市をはじめ、さまざまなエリアで患者に寄り添った医療を提供する医療法人さくらライフグループは、医療、教育、介護の3つを柱に、在宅ケアから病院経営まで健やかな未来を切り開くドクターとしてあり続けている。今回は中田健一郎、宝田忠子をスタジオに招き、詳しく話を聞いた。最初に起業されたきっかけを教えていただいてもいいですか。そうですね、もともと親父が医者だったっていうのもで開業しておりまして、もともと事業家の息子ですから、経営のことについて父親からいろいろと教わっておりまして、で、医者にその後医者の免許を取って6年ぐらいですか、6年目ぐらいにちょうど大学の派遣で在宅医療っていうか、訪問診療の仕事を行けと言われまして、それで経営的に経営もうちょっとうまくできるんじゃないかとか、医療に対してももうちょっと患者さんのためになったりだとか、水かなんかを満たせる何かがあるんじゃないかっていうことで、じゃあもう自分でやっちゃおうと思いまして、それで起業したのが2005年ぐらいですか、はい。続いては医者の道を選択したきっかけについて、中田自身にその思いを聞いてみた。医者になろうってあんまり思ってなかったんですね、高校の時に。日本の大学ってあんまり大学行かないですよね。お勉強もしなかったりとか、僕大学に行く必要、例えばこう経済学部とか経営学部とか行く必要があるのかなと思いまして、当然父親は医者ですから、じゃ あ医学部行こうっていうことで、そこでなんとなく軽い気持ちで医学部に受験して受かったというのが、今ご専門にされているのが在宅医療というふうにお伺いしてるんですが、例えば僕なんかだと精神科の患者さんとか認知症の患者さんがすごく多いんですけど、病院に来たらもう必ず暴れちゃう方とか、いろんな方がいらっしゃるんですね。で、そういうふうな方に、じゃあこちらから医者の方から、じゃあ患者さんのところに、ご自宅でとか老人ホームとか、この大きな CT とかね、機械を使うのは難しいですけど、ちょっとしたエコーだと超音波とかレントゲンなんかもお家で取れますので、ほとんどのことをお家でやっちゃおうっていうのが在宅医療です。在宅の患者さんとはどういうコミュニケーションを心がけていらっしゃるんですか。基本的には高齢者の80歳90歳の方が多いので、医者というよりは家族とか友達とか息子とか孫とか、そういうふうなスタンスで患者さんの気持ちにこう入っていって、患者さんのニーズを掴んだりだとか、診察室だとなかなか患者さんもこう医者の前でこうね、気張っちゃいますので、ちゃんとした例えばこう普段の素の字の姿を出せなかったりだとか、例えばなんで常にここ内出血の患者さんがいて、なんでかなって診察して分かんないような患者さんも、結局患者さんのお家行くとベッドの横にこうテーブルがあったりして、必ず起きる時にそこに足にぶつけるんだ、ここ内出血なんだとか、家に行けば発見することがいろいろあったりだとか、もう検査の一つとして患者さんの家に行って家族と話しすれば、またこう診断のための頻度が一つ増えるなっていうのがすごくこう面白くて、それであと
時間が結構患者さん例えば外来だと5分ぐらいが精一杯なんですけど、訪問診療で大体20分20分は患者さんち下手すら1時間以上いますから、もうちょっと患者さんと仲良くなって情報を取れるものですから、これがまた自分にとても合ってたので。過去に他にとても印象的だった患者さんいらっしゃいますか？1970年から1970年、うん、70年から外に出てないと、もう自分は1970年、例えば70年以降のこの世の中は偽の世の中だと、この世じゃないっていう。なので新聞なんかとか家にあるものとか服とか全部1970年代のものしか置かないんですね。でもう当然外から来る2010何年の人間はもう偽物だと、話したらまずい、何やられるかわからんっていう。じゃあ僕もじゃあ1970年から来ましたと、なので仲間ですみたいな感じで、結局そんな感じで仲良くなって、結局その方はもう今外に出れるようになって、未だにこの世の中が嘘だというのは分かって、なんか彼はそう思い込んでるんですけど、でも結局今こっちの社会の方に出てきて、精神科医としても在宅医療の現場と常に向き合ってきた中田が新たな取り組みとしてスタートしたのは病院経営のサポートであった。なぜそのような取り組みに着手したのか、さらに詳しく話を聞いた。やっぱり家族が疲れてきたとか、もういよいよ例えば癌の末期でやっぱりいろいろ介護が頑張っても一人暮らしは無理ですと、そういう時になった場合に、ただ自前で施設があったりとか病院があったりすると仕事もやりやすいし、患者さんにとっても当然メリットあることですから、じゃあそういうとこないかな、ないなら作ろうかなと思ってたんですけど、そういう折に埼玉にそういう老人ホームで今なかなか採算取れないところがあって、引き継いでくれないかっていうところで引き継いだのが一番最初です。でその後先輩のお父さんの病院がありまして、そこが群馬の病院ですけど、そこもなんとかならないか、もうどうにもならないってことが、お金もない何もない、ね、仲間もぐちゃぐちゃで、職員間の仲も悪くて、そういうことで助けてくれって言われて、じゃあやろうかってことでやり始めたのが病院の一番最初でした。はい、ここで現場のスペシャリストとして活躍している看護部長宝田にも話を聞いた。宝田看護部長はその病院経営の中でどんな役割を担っていらっしゃるんでしょうか？病院はその看護師が変わるとその全てが変わるっていうくらい看護師って重要なんですね。その中で看護部をまとめて一つのやっぱり病院理念、会社理念に特化して、そこの目標に向かってみんなで力を合わせてできるように、看護の質、ケアの質を高めるように、そのことで集客できるような形で経営に参画しております。宝田さんが感じるその病院経営の難しいところってどういうところですか？病院ってどうしても診療報酬に縛られるところがあったりとか、やっぱりある程度の決められた人数、それから人件費、そういったところを考えながらより良いケアを、看護を提供するっていうところではジレンマもあったりとか、そういったことを感じる時もあります。今その現場サイドからこの経営の方に希望というか、こういうことをお願いしますっていうのを挙げるとすればこの場でお伺いするのもあれなんですが、教えていただけたら。看護っていうのはもう普遍的に継続的に同じケアを提供しなくちゃいけないんですね。でも看護師って本当に育ってきた環境が全然違うので、そうすると現場でいかに教育していくかっていうところでは、例えば認定看護師を行くのに働きながら学校に行くとか、そういったところのソフト面っていうところではありますね。あとは看護師が働き続けるのには、例えば保育所だったりとか、働きやすい環境、例えば時間の見直しだったりとか、今現在もしていただいてますけど、より一層っていうところで、誤解のないように手腕を問われるところだと思うんですけれども、短期間で黒字にこう転換していくっていうポイントを教えていただけますか？病院のとか企業の再生と患者さんの診断診察って全く同じなんですね。患者さん見るのと企業再生もなんとなくこう悪いところをまず探すのが大変なんですね。最初じゃあこの病院なんとかしてくださいって言われた時に、まず群馬の病院なんかだったら、僕は最初当直の医者としてそこに入らせていただいて、当然風邪ひいたふりしてその外来かかってみたりだとか、
いろんなことをやって、まず病院がなんでこの病院がダメになったかをまずそこで診断つけるわけですね。経営の場合って言えば人が絡んできますから、病気ほどは簡単じゃないですけど、まあいろんなパターンをこう構築して、まあなんとかまあ3割ぐらいはできるようになりましたかね今。地元自治体との連携というのはどういうふうに取ってらっしゃるんですか？もともと常盤平は地域に根ざした病院なので、運動会で救護に出て行ったりとか、ふれあいバザーなんかではその介護相談だったりとか医療相談だったりとか、まあテントを張って血圧を測りながらその地域の方たちの健康相談に応じたりとか、できるだけ積極的に自治会とかそういったものに参加するようにしてます。千葉県内での病院っていうのはどちらになりますか？松戸市の常盤平という駅の近くに常盤平中央病院というのが一つありまして、はい、あとはまあ施設はいくつかその近くにも老人ホームがあります。あと市川にもあったな、市川には訪問診療 のステーションというか診療所がありまして、そこは結構僕が今一番頑張ってるのかな。週2日ぐらいはそこで僕実際そこで訪問診療やってますから、実際に多く その組織のマネジメントをしながら地域でもうナンバーワンと言われるお医者さんとしても活躍できる、その術というか訪問診療自分が一番やっぱ好きだというのがありまして、うちも数十人ねグループで医者いますけど、訪問診療僕よりできる医者ってあんまりいないんですね。内科だけすごいとか精神科だけすごいとかね、やっぱいますけど、まあどうしても現場にこだわってないと、必ず現場でトップで、もしこの患者さんとか医療に何かあったら俺が全部できるぞっていうのを見せておくと、下の職員もね安心して働けるんですね。尊敬できる人っていうことですよね、はい、やっぱりね、はい、誰もが必要とする医療、その現場で誰よりも輝き続ける中田健一郎。そんな男が見据える今後の展望とは。社会保険がどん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 こうね財源なくなってきて、保険件数なんかもどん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 絞られてますし、あと後継者がいない病院なんかも当然あるもので、そういうことをところをよく引き継いでくれとか、そういう声がかなりかかってますので、いや数字見て、まあ大丈夫かなどうかなっていう、僕のところに来る情報なんて他の大手の大きい病院チェーンなんかが見てダメだっていうところしか打ち来ないんですけど、まあでも大体見ればできるできない分かりますので、ある程度ね苦労はもうやる覚悟の上で、まあそういう話があったら、まあまた事業を増やしていきたいっていうふうに思ってます。いつまでもその先生のバイタリティで、ね、皆さんとこうウィンウィンの関係を、ね、作っていただければと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。